2014年グループ部門総合優勝は上木なの。おめでとうございます。優勝グループにはプラークと豪華なトイレ、そしてマザーパールのネックレスが2通分贈られます。おめでとうございます。すごいですね。それではいよいよ第4回タタラオリタギティジャパン2014総合優勝の発表です。総合優勝者はEntry number 135 北斗堀内。